節英語の乾杯。結構 iPhone でもよう撮れてんな、綺麗に。いただきます。いただきます。あ、フォークもあったんや。ですか？お箸でですか？だいぶ冷めてる。冷めた。美味しい美味しい。熱い。じゃがいもいきます。でも湯気出とんで。結構なんか下の方はなんかくっついてる気がすんねんけどな。出とる？わわわわわ。いいな。プチトマト。ドラちゃんは匂いだけ。まぶしい。煙。今いい感じやんな。手にでもまだついてんの？まだついてるわ。優秀。消えた？消えたかな？すぐ消えんな。まあでももういいよなと思って。燃費悪いな、アルコールは。どこにあげる？これでも。みんなまた食べるんやったらまた湯がけられるかなと。やっぱり夜寒いな。寒いか？もう半袖寒いわ。半袖はさすがにちょっと寒いなって思った。あでもこれ着るこれ。いや持ってきた。焚き火の前でも寒いわもう半袖。今日風があるな。で守り。
おはようございます。朝です。ちょっと小雨がぱらついています。また雨が降ってきました。キラキラして綺麗。地面がさっき光ってたな。また雲が覆ったんかな。静かな朝です。ちゃんが映った。来た。暑い。暑いで。準備が。景色どこやっけ。行きます。はーい。オープン。おー、美味しそう。炊けてる、いい匂いしてる。うまいこと切れへんか。朝ごはん。いい匂い。ちょっと火きつい？撤収が完了しました。